ここまでの話で、まあ、X っていう空間に対して Z とか R みたいな群と呼ばれるものを対応させるというのが、まあ、ここでの話です。で、これを踏まえて、いわゆる情報ホモロジーっていうのを調べたいと思います。で、まず最初は、情報ホモロジーと書いたらいけないですね。ちょっとドラムコホモロジーということにしましょう。というのは、もしかしたら情報ホモロジーというところまでいけないかもしれませんので、まあ、保険をかけたんですけれども、こういうのを定義しましょう。ですから、ですから今からやりたいことは、なんか X っていう空間を与えたときに、この空間に応じて群を定義したいわけです。何かしらの群を定義したい。特にまあ Z とか R みたいなものを定義したい。ということを考えます。で、そのためにどうするかっていうと、X に対して、今定義した群を、対応させる。何らかの方法で行うわけですけど、そのために、いわゆる微分形式というのをちょっと導入してみます。で、微分形式というのを導入していいのか分かりませんけれども、導入せざるを得ないので導入しますが、どういうものかっていうと、まずちょっと変えてしまいますが、ここに今 X という空間があって、その X の上の X 上の K 次微分形式とか、まあ、単に K 形式と言ったりしますけれども、全体の集合。これをオメガの K の X と書くんですが、これ中身にどういうものが入ってるかっていうと、とりあえず書きますが、まあ、なんかこういうやつです。で、こういうやつですって言われてもよくわからないと思うんですが、まあ、ここに DX とかって書いてあるのが、まあ、積分するときにですね、後ろにくっつける DX とか、ああいうもんだと思ってください。で、多重積分みたいなのやると、なんか DX、DY とかこういうのが出てきたりすると思いますが、まあ、大体そう、微分形式を知らなければ、まあ、大体そういう、それと同じようなもんだと思ってください。で、正しい、注意してほしいというか、正しいこの、これウェッジという記号ですけど、DX、例えば DX ウェッジ DY というのがあったとしますと、このウェッジっていうのはもうここでのルールとして入れ替えるとですね、マイナス1がつくというふうにルールを定めます。で、まあ、こういうのはだから多重積分とか DXDY とかではあんまり考えないことですけれども、諸事情でこう考えてた方が幾何学的には使いやすいので、掛け算のところにこのなんかマイナス1倍する、そういう約束をしておきます。ですから、これを使ってやると、特に同じものをウェッジしてしまうと、当然ですが、これ1回入れ替えると、元のもののマイナス1倍になってしまいますから、これはすなわちゼロということになってしまう。ですから同じ X に対して DXDX みたいな形で項が含まれてしまうと、そういうものはゼロになってしまう。で、そういうのがなんか I1 から IK まで K 字ですね。K 字というのはこの DX から DXIK まで、この K ここのウェッジの部分がある。これウェッジです、ね。ウェッジ。で、これが K 字の K の部分です。で、それに応じて、だからこの I1 から IK っていう数の組を定めると、一つこれがなんか決まるわけですけれども、その係数の部分をこの F の I1 から IK というふうに書いています。で、この部分は、なんか実数の係数、実数の関数だと思って。だからこれ書いてないですけど、ここになんか X っていう引数があると思って、X 上のなんか関数です。I1 から IK っていうのが、そういう字になって、だから I1 から IK までの組の選び方の個数だけ関数がここに用意されています。だからもうちょっとなんか具体的に書くと、だからオメガ 0x っていうのは、これ0ですから、こういうものは何もないと言っていて、f が一つだけあるだけですので、まあ、これはなんか fx。ただの関数です。ただの関数。で、オメガ1っていうのは、これ1個だけあると言ってるんで、例えば fxdx とか、あるいは dx1 から、まあ、ここに1つけておきますかね。だからこれ k1。あ、それで x の次元を言ってなかった。これ ax の次元を
まあ、N としましょう。スモール N とすることにします。そうすると、あのこの座標 X1 とか XN っていう、X1 とか XI っていうのは N 個あの選び座標がありますから、まあ、DX1 っていうところから DFXDXN っていうのがあるわけです。まあ、こういうのが中に入っている。あと一緒ですね。F1、2、DX1、DX2 とか。でこれはだから N 個の中から結局2個選べばいいので、まあ、NC2 NC 個ですね。NC2 個。はい、まあ、NC2 個。でこれどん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 行っていって、例えばオメガ N とかまで行くと、あのどっかで減っていきまして、だからちょうどあのコンビネーションですから、あの真ん中でこう折り返す形で対象になっていて、一番 N のハイヤーというか、あのハイエストというか、あの X の次元と同じ微分形式というのはあの1個しかありません。引っかけちゃった。DX1 から DXN までをちょうど1個ずつ選んだやつですね。でこれ以上行ってしまうと DXN プラス1とかまで行ってしまうと、あの絶対どっか2つ同じの入ってきてしまいますから、あのそういう微分形式は上のこの性質から0になってしまいますので、あの N 次元の図形の上の微分形式というのを考えると、それは N たす1次以上はそういうものは存在しないということになります。ですからここの N っていうのはこの X という空間の次元を表しちょっとこれは認めてもらうことにしまして、だからまあ、あの、まあ大体、まあ関数みたいなもんなんですけど、まあその、その図形の次元と、それからこの K というのに応じて、まあそのなんか用意できる関数の個数がこう増えたり減ったりするわけですね。あの0だったら1個しかないけど、1だったらこう N 個だけ選び方があって、で、これ N だったら1個だけ選び方があって、それに応じて関数が1個くっつける。まあ大体そういう対象だと思ってください。であの後でまあ具体例やりますから、具体例をやるとあのもっとよくわかると思います。でそれからもう一個登場させざるを得ないんですけれども、あの微分という概念があって、外微分とか言ったりしますが、これは今定義した定時の微分形式というのがありましたけれども、K 形式というのがありましたけれども、これは K 形式からその K プラス1形式への写像です。でこれどうやって定義するかっていうと、定時の微分形式の中には IK の SI1 から DXIK、こういうのが中に入っているわけですが、例えばだからあの幅で書くと、まあ、いいや、例えばだからこういう弦が入ってるわけです。まあ、この輪の中の一つの成分を取ってきたとしましょう。でこういうのに対して、外微分という操作は、まあ、大体微分です。関数に対する微分みたいな概念で、あの要はここの係数の部分が今関数になってると言ってるんで、この関数の部分を、素朴に微分します。でただしこの fx っていうのは、この x っていうのは今 x1 から xn までありますから、まあ、どれで微分するかっていうのをあの決めないといけませんので、まあ、いわゆる変微分というのをやるわけです。でその時にここにまあ例えば j っていう j 番目の座標で微分しましたということにしますと、この微分した j 番目の成分で微分したやつにはここに1個 dxj というのをあのくっつけます。でそれ以外のところは後を引き継いで xi1 から xik というふうにする。で j に関しては場を取り j イコール n。だからまあこの関数は今 x1 から xn まで引数に持っていますから、まあ、それぞれの成分に対して x1 だった。X1 で微分したやつ、X2 で微分したやつ、X3 で微分したやつっていうのをこういうふうにポンポン掘り込んでいってやるんです。まあ、そうすると、だからここの部分が今1個増えましたから、K たす1形式になっている。というので、まあ、こういうところからこういうところへの写像になっているというのが、あの定義域と地域の意味です。
まあ、細かい定義はあんまり使いました。ですから、まあ、とにかくこういうふうにですね、大体微分みたいなもんですね。で、これも大体関数みたいなもんなんだけど、ちょっとこういうなんか、後ろにくっついてるよと、そういうふうに思ってください。で、重要な性質があって、で、これは今この D っていうのを書きましたが、これを2回合成します。で、そうすると、つまり D は K から K プラス1に行くやつですが、K から K プラス1に行って、K プラス1から K プラス2に行く写像になるわけです。K から、2回外微分を取りますから、K プラス2への写像になるわけですけれども、これは、やってみると、相当的に0になることがチェックできます。ですので、この D というのは、なんというか、そういうもんだと思ってください。だから2回進む、2歩進むと0になってしまう。そういうような写像になっております。ですので、まあ、ちょっと今まとめますと、オメガ 0x っていうところから、オメガ 1x っていうところから、まあ、こういうふうにして、図形の次元ですね。図形の次元というか、まあ、多様体の次元と言ってもいいんですけれども、まあ、この n-1、n のところまで、まあ、こういうですね、オメガ0、こういうところに、こういうなんか列ができます。で、その間にこの D っていうなんか外微分というなんか謎の写像が定義できます。まあ、微分ですね。謎とそういう。これが今ここで状況設定を行ったものです。で、まあ、一つは、さっきコウモロジーとか言ったときに、X に対して、なんか X、HNX みたいなものを対応させると言いましたが、一つの言い方は、だからもうこの、K 形式全体を対応させると思ったらいいんじゃないかっていうのは、確かに、ごもっともなんですけれども、実はこの、オメガ KX っていうのは、なんか一般には無限次元になってしまって、なんか扱いにくすぎます。つまりさっきのアイデアは、そのオイラー数とか角度みたいに、なんか数を対応させるんじゃ情報が少ないっていうんで、もうちょっとなんかこう洗練されたものを考えようというふうに思っていたわけですけれども、ここまでですね、情報を持ちすぎてしまうと、まあ、かえって扱いづらいわけです。まあ、そんなに情報を持っちゃうんだったら、もともとの図形そのものを扱ったらいいじゃないかとなってしまいますから、まあ、そういう意味では、もうちょっと ここから情報をいろいろ取り出したいというのは、正直なところです。で、そのためにこの外微分っていうこの D というのを使って、でこのオメガ K の中から情報を取り出すということを考えます。で、オメガ K は、まあ、大きすぎるというか、大きすぎるので、情報を、抽出したいです。というのが、やりたいことです。で、そこでどういうふうなアイデアを使うかっていうと、なんか適当な言い方ですが、そこで、だからなんかこの K 形式っていうのを各 K に対して考えたわけですけれども、そこで本当の K 形式というか、真の K 形式っていうのの数を数えることを考えましょう。真の K 形式を考える。取り出す。取り出すというのがアイデアです。つまり先ほど書いた K 位置を小文字で書きましたが、ここでは大文字で HK と書くことにして、まあ、これが最終的にオチを先に言うとコホモロジーになるんですが、K 位置のコホモロジーっていうのをこの真の K 形式全体の集合というふうに定義してやろうというのが一つのアイデアです。ただ、この真の K 形式とか言ってる、こんな言葉はないので、こんな言葉は。ないので、勝手に言ってるだけですから、すぐに忘れてほしいんですけれども、まあ、気持ちとしては、本真の K 形式をあぶり出すというのが、これからやるソースです。6時半か。はい。で、どういうことかっていうと、オメガっていうのが、つまりオメガっていうのを、まあ、このオメガ K の中から一つ取り出していきましょう。ですから具体的には、この関数のいくつかの組でもって定義されているんですけれども、まあ、こういうものが真の K 形式、今 K 形式から取ってきましたが、この K 形式が真の K 形式であるっていうのを次で定義します。
ここで、これだけが真の経験式って言ってる言葉の意味は何かと言いますと、どういう意味で言ってるかっていうと、要は今、この D っていうのが、なんかこの K と K プラス1をつなぎ合わせる、そういう写像なわけです。ですから、考え方としては、1に入っているんだけど、1形式なんだけれども、この外微分で写したときに、実は2形式でとして、値を持つんだったら、そういうやつは真の経験式とは認めない。つまり、この外微分っていう作用で移ったときに、消えているようなものしか真の経験式たる資格はないですよということを決めちゃいます。ですから、外微分を取ったときに、その K たす1に0じゃないようなものっていうのは許さないと。そういうやつは K 形式じゃなくて K たす1形式っぽいなんか空気を持っているので真の K 形式には混ぜてやらないというふうに定義します。でそれからこうやって言うと自然に感じるか分かりませんけれども、逆にこのオメガ1っていうところはオメガ0からのこの写像でこう連れてこられたやつもいるわけです。でそういうやつはもちろん K 形式の仲間には入れます。ですからもちろんとか言ったらあれですけど、ですから K-1 形式であって K-2 連小記号とか使わないっていうルールにしたので読みにくいかもしれませんが、2の K-1 形式を使ってを用いて、D オメガ、オメガじゃない。そうですね。なんか K-1 形式を持ってきて、D ファイですね。ファイか。ファイっていう K-1 形式を持ってきて、DK というか、D なん、ファイ、D ファイという形で書けるような K 形式と書ける K 形式は、ゼロと思いたい。今から定義するその真の K 形式という仲間には入れない。ゼロにしちゃうというふうに思う。で、一番目はまあ実装は簡単ですね。D で消えるやつはしか許さないっていうだけですけど、二番目の実装が若干ですね、なんか具体的に何なのかっていうのは分かりにくいかもしれませんが、実はこういうのも先ほどから言ってるその同一子ですね、解像度を変えてやることで2番目を実装することができるわけです。つまり今の解像度では D オメガ D ファイっていうのはなんか見えちゃってるわけですけれども、まあ、こういうのが見えなくなるような解像度を採用してやるということを行います。でどういうことかっていうと、つまりオメガとオメガダッシュ K 形式の中で2つ弦を取ってきたときに D ファイっていうのを0と思うっていうことはに対してオメガとオメガダッシュが等しいということをどうやって定義するかっていうと、K-1 形式が存在してオメガっていうのがオメガプラオメガダッシュプラス D オメ D ファイ D ファイっていうのが K 形式ですから、結局オメガとオメガプライムの差っていうのが実質オメガの外微分 d ファイしかないときっていうのは、オメガとオメガプライムは同じものとみなしてしまいましょうというふうに考えられます。まあ、こういうふうに定義してやれば2番目も実装できる。そうやってしてこのオメガ K っていうのを、HK っていうのを真の K 形式全体として定義してやりましょうというのが一つのアイデアです。でまあ、これでうまくいく保証っていうのは別に今のところないわけですけれども、実際やってみると、まあ、こういうのはそれなりに扱いやすい群、まあ、例えばさっきで言うと R ですね、実数みたいなものがいくつか出てくると、その程度のオプションになっているということが知られています。でまあ、だから具体的な定義しか書きませんけれども、こういうふうに定義しましたので、具体的に計算してみましょう。だから例えば H0 のポイントって書いていいか分かりませんが、まあ、1点ですね。1点というのも図形ですから、この1点というのに対して、0時の H0 というのを考えてみます。
もちろん1点というのは0次元 の、 あの図形なので、あのさっき の、 あの n 次元以上、 n たす1次元以上のところは消えてしまいますという性質から、H0 というかオメガ0以外のところですね、あの経験式が残るのはオメガ0しかないです。これしか残りません。dx みたいな概念はないわけです。で、これも計算したらいいんですけど、だからこれまずオメガ0がどうなるかっていうと、これ1点ですけど、オメガ0の1点って要するになんかこう1点があって、で、この上になんか、fx っていう関数が載ってますというわけですが、0形式なので何もない、後ろには何もつかないですが、結局これっていうのはあの実数の関数というか、あのどあのいくつにするかっていうだけですね。あの2とか、まあ、3とか、まあ、なんて書いたらいいんだ。だからグラフですよね。だから1点なんで、1点しかないわけですが、あのつまり1点に対していくつ値を返すのかっていう自由度しかないので、あのオメガ0、1点上の0形式っていうのは R ですね。R の分だけ自由度を持っている。応答関数ですね。で、それで外微分の作用っていうのを考えてみると、微分なんかすると、消えてしまうのはそうなんですけど、あの、だから実際ですね、あの、前ですが、さっきも言いました通り、オメガ1の1点というのはあの0なわけです。ですから、あの M っていうこの定数関数ですね、1点上の定数関数、だからもう多分数と一緒ですが、こういうものをあの外微分したとしたら、それは当然0になります。定数の微分。で、だからどんな弦を持ってきても、微分したら0になりますと言ってますから、あの一番の条件はあの満たしてるわけですね。これで弾かれる会員はいないわけです。全員残るわけ。1番はクリアしてるんですけど、一方で2番目、つまり1個下のところからやってくるやつっていうのはどうなのかっていうと、これもやっぱりないわけですね。マイナス1なんてものは、こういうものはないですから、あの何もないところから、まあ、0のところから何かやってくることはできませんので、まあ、これも結局2番目の条件で弾かれるような情報っていうのは何もないわけです。ですから、単純に、0時の、1点の0時の、あの、コホモロジーというのは、これがそのまんま R ですね。つまり、なんかもともと考えたゼロ形式というのがあったんですが、まあ実際はそれが全部真のゼロ形式だったということがわかるわけです。これは平和ですね。で、もうちょっと、自明ではないのが、S1 とか書いちゃった。一時の円周のコホモロジーですね。ごめんなさい、だからこれコホモロジーというということは言っていなかったかもしれませんが、こういうのを K 字のコホモロジー、あの、まあ、あのドラームコホモロジーというべきですけど、とりあえずあの当てていくことにして、例えば円周 の、 あの1時のコホモロジーを計算しなさいということをたまに言われるわけです。で、そうするとですね、まずそもそも真のというか、経験式全体、円周上の経験式全体っていうのはどうなりますかと言いますと、この円周の座標を、まあ、例えば X とかって書くことにすると、まず、1形式なんで、FX っていうのがあって、で、そこに X というのがやってくる。で、今1次元なんで、あの X 以外座標はありませんから、単に関数 ×dx という形をしてるわけです。で、ただしこの x っていうのは、あの、x プラス、まあ、2π で一緒というか、まあ、この dx の座標ですね。この部分の座標。ちょっと書き方が雑ですが、まあ、あの、意味は分かるかと思います。ですから、あの、関数っていうのは、なんかこの上に、こう実数なんで、こう値を持って、まあ、こんな感じで、まあ、なんか1個あるわけです。よく分かりませんか。で、じゃあこの時に外微分はまず、1番と2番の条件をチェックすればいいんですけど、あの1番の条件はやっぱり、というか誰も弾きません。というのはさっきと同じ理由で、オメガ2の円周っていうのを考えたとしても、円周今1次元になっているので、あの2次の微分形式というのは、2形式というのはないわけです。座標が足りない。ですから、まあ、これはどんな FX を持ってきたとしても、こっちの世界に行くと、ちゃんとゼロになってくれてる。一方で、気にしないといけないのは、オメガゼロです。
で、オメガゼロは今回あるわけです。オメガゼロっていうのはさっきも言った通り、ただの関数ですから、演習上の関数ですから、まあ、そういうのを考えることはできる。ですから、なんか演習上の関数を適当に GX という形で持ってきたときに、まあ、これを、外微分で送るわけです。で、そうすると今、座標の数全部1個なんで、全てが簡単になって、まあ、D にしようか。まあ、ただの微分ですね。これは本当の微分ですね。嘘の微分とかじゃないですけど、外微分が嘘の微分とかいう意味ではないですけど、これは多分微分です。で、さっきのルールで X で微分したので、DX がここにくっつくわけです。ですから、やらないといけないのは、FX っていうのは一見なんか、一形式として認められているように見えるんですが、実際にはこの 0G 形式からの外微分として紛れ込んでいるやつも存在しているはずなので、まあ、そういうのをあぶり出して消してやらないと、コームロジの計算ができたことにはならない。で、実際その、まあ、先に結果というか、そういうのを書いておくと、主張ですが、任意の fx に対して、1形式ですね、fxdx に対して、gx をうまく選ぶことで、選ぶと、fxdx から、fxdx っていうのは、なんて書いたかな。あ、なんか f0dx プラス egdx x と書けます。これが主張です。これ言ってることは結局、このドイツ詞をしますから、結局、オメガとオメガプライムっていうのが今、適当に選んだオメガに対して、オメガプライムと、こういう形のオメガプライムとオメガが等しいって言ってますから、どんな fx を持ってきても結局、これ f0 は定数ですね。f0 はただの実数。この実数の分かける dx っていう定数の形式に、等しくできますって言ってるんですね。ここの部分が今 d5 ですから、dg ですから。ちょうどこのオメガとオメガプライムの差が DG で書けたと言ってますので、どんなオメガを持ってきても、この F0 と等しい、ある F0 という実数を持ってきて、そいつと等しくできますよということを言ってます。で、それ言われてみたらそうなんですけど、これは G をフーリエ変換すればわかります。G というか、G と書くと、まあいいか。G をフーリエ変換します。だから G っていうなんか演習上の関数があるわけですけれども、まあ、それをこの演習上で展開するわけです。でこの関数の部分っていうのをこの E のところに押し付けて G チルダ N っていうなんか自然数じゃない自然数でラベルされた実数の組で GX というのを表すというのがフーリエ変換です。で今は実数なんで GN のダガーというのが。GN マイナス N ですけど。はい、事例ですよ。で、まあ、フリー変換知らなければ、まあ、単純にこの GX っていう演習上の関数は、なんかこの定数を使って、定数を使って、エクスポネンシャル、これ何 ?E の IXN 乗という形で書ける。で、これは N に関する和です。N は整数。まあ、こういうのがあります。ということが知られています。知らなければこれ認めてもらいますと、結局、dx っていうので、微分したら、これは、in の e の inx の gn チルダになる。でただし、まあ、n が0のところはこれ消えてしまっていますけれども、まあ、こういう形で書きます。ですから、同じように f もフーリエ展開してやりますと、これは e の inx の gn チルダ。こういうふうに書けるわけなので、結局、この fn チルダっていうところと、in かける gn チルダっていうのが等しくなるようにすれば、大体のところはこう引き算で消せるわけですね。fn チルダっていうのを ingn チルダとすれば。そうすると、だから、この fx ってやつと、微分、外微分の dg ってやつの差の部分がちょうど、
N が0のところはもうあの微分したときにこれ消えてしまいますから、この N イコール0の成分はこれ全部ここに N がありますので消えてしまいますから、あの0の成分はどうしようもできないんですけれども、あのとすれば、結局これですね、この、あの、fx-gx-dg っていうのが、ちょうど、f の0番目の成分ですね、ここだけになると。というので、まあ、この式に dx をつけただけ なのが上ですから、まあ、そういう意味で、結局定数項の部分は、微分するときに消えちゃいますから、あのどうしようもできないんですけれども、それ以外の部分っていうのは、あの係数をうまく取ることによって、あのちゃんとあの書ける。あ、ここ、フルだ。あの係数項以外の部分っていうのは、あの引き算で消せるわけです。要するに、あの無視されるべきものなわけです。0時のところから来てるやつなんで、無視されるべき。ですから、結局、最終的に残った自由度っていうのは、あのこの F0 チルダっていうのをいくつに取りますかっていう値だけですから、結局今計算していた H1 円周上の一時のコホモロジーっていうのは F0 をいくつに取りますかっていう自由度しかないので、やはりこれは R になる。まあ、というような感じで、あの、まあ、選別を行うわけです。でそうすると確かに、まあ今2つしか例をやっていませんが、あのなんか、まあ、一次元のベクトル空間みたいなものがあの出てくるわけで、一応ですね、なんかあの時間があればやろうと思いましたが、時間はないですのでやりませんが、あのこれも全部一緒です。二次元球面の二次のコホモロジーっていうのを計算するとこれ R となる。でこれあのなんか全くこれと同じようにすることができて、あの球面上の関数ってあの球面調和関数とかっていうので展開できますから、あの球面調和関数で展開したら、そんなこと本当はしなくていいんですけど、 やってみると展開したら示せる、まあ、できる。全く一緒ですね。結局、オチはオチもあんまり先に言わない方がいいかもしれません。まあ、いずれにせよ、R だけの、あの、自由度が残るということになります。で、なんか、あの、結局、いろいろ言ったんですけれども、あの、こういうふうにして、あの、ちょっと手続きとしては複雑でしたが、あの空間を与えたときに、その空間に対して、なんか、あの、群、特に R とか、Z、まあ、R という群を対応させるという手続きを紹介しました。だからコホモロジーっていうのは大体こんな感じになっていて、例えば今のは中ですが、今作ったコホモロジーっていうのはいわゆるドラムコホモロジーとかって言われているやつで、あの HDR の K の X っていうのをと書いて、まあ、K 字のドラムコホモロジー、あるいはなんかあの HK のR と書いたりすることもあるんですが、あんまり、うん、あのうるさいことを言わなければこう書いたりしますけれども、こんな感じですね。で今はなんかあのドラムコホモロジーの話をしたんですけれども、あでそれから一般に N 次元球面、今だから1次元球面の H1 を計算したりとか、それから2次元球面の H2 を計算したら R になると言ったんですけど、これ一般に N 次元球面の HN を計算しても R になります。R になります。DR ですね。でそれから、あの、で今のはなんかドラムコホモロジーの定義だったんですけれども、あの、まあ、だから同じようにしてはできないんですけれども、あの、まあ、いろんな構成があって、だから このドラムコホモロジーというのが一つコホモロジーと呼ばれるものの、まあ、例になっているわけです。であるいはあの HDRNK ホニャララ以外にも、まあ、なんか例えば H の N 字の、まあ、いいや S1 にして
例えば H1 の円周が Z になるような群で、あ、 Z になるようなとなる H、まあ、HN みたいなもの、 HK、 ホームロジー理論ですね、 HK などあるいは、まあ、この Z の Z オーバー PZ ですね、いわゆるあのいわゆる何というか忘れましたけど、あのなんか整数を P で割った余りのなす群ですね、整数を P で割った1から1から0から1引く P までこういうやつ、なんかこういうなんか演習上のコウモロジーを計算してみたら、なんか今は R になりましたけれども、また別 の、 あのコウモロジーのを定義してやると、まあ、これが Z になったりとか Z オーバー PZ になったりするようなそういうコウモロジーというのもあって、まあまあ、大体こういうのをいろいろ総称して、まあ、こういうのを、まあ、R とかあるいは Z とか R、Z、Z オーバー PZ、係数の上コホモロジーというふうに呼んだりします。あのほとんど Z とか Z オーバー BZ の話をしていないのでなんか意味不明ですけれども、まあ、あのいろんな亜種があって、あの大文字の H1 で書かれるコホモロジーっていうのはたくさんあるんですけれども、まあ、一つはだから今言ったドラムコホモロジーとかいうやつで、あるいは他にもなんかこう Z とか Z オーバー BZ みたいなのが出てくるような、あのそういうコホモロジー理論っていうのも知られています。でなんかさっきあの一つ前の講演でなんかあの張さんという人があの得意ホモロジーの話をしていましたが、まあ得意ホモロジーみたいなものを使ってその総対としてあの作コホモロジーを作ったりできて、それを得意ホモロジーとかっていうんですが、まあ、そういうのでなんか Z 係数、 Z 係数の上コホモロジーであるとか Z オーバー PZ 係数の上コホモロジーであるとか、あのそういうのを構成したりすることができます。ですから対応付けの仕方はあのたくさんあっていろいろややこしいんですけれども、あの、まあ、それに応じていろんなあの親戚みたいなのがたくさんコウモロジー理論として出てくるというわけです。ですね、本当は今から K 理論の話をしたいんですけれども、ちょっと待ってくださいね、オイラー数の話はやめて、まあいいや、じゃあ、それで本当はだから物理で、あ、それでこういうドラムコウモロジーみたいなものってなんか物理とかでもたくさん使うので、なんていうかもうか関数がありますみたいな、なんかそれぐらいのノリでなんかあの1形式、あ、1形式がありますとか、あの一次コウモロジーを考えますとか、なんかそういうことをするわけですけれども、あの、まあ、だから物理との関係とかはもうなんかあの関係しているということしか言わないことにして、で一応なんか見方1と見方2についての見方を説明したいんですが、ですがあの、まあ、一つはコウモロジーっていうのは空間の情報を持っているわけです。空間 X の情報を持っています。で、あのさっき計算したものはあまりにもなんか簡単になりすぎたので本当に空間の情報なんか持っているのかと思うかもしれないんですけれども、あの例えばオイラー数みたいな情報はあの全然持っていて、あの実際 i イコール0から n までの例えばまあドラムとかで、ドラムコウモロジーの次元ですね、コウモロジーの各次数の次元というのを計算します。だからさっきだったら R が1個出てきてましたから次元としては1次元なわけですけれども、あのこういうものの次元の、 あの交代はですね、というのを取ってやるとこれがオイラー数になったりする。ですからあのなんかオイラー数の情報は持っているわけです。ですからなんかこういうのは大体見方1なんですけれども、あの要するに空間の構造を調べるっていう意味では確かにあの見方1というか空間の情報を持っているわけです。でなんですが一方で、あの一方で X 上の和の分類を行っていると見ることもできるわけです。これは今具体的な構成をやったからちょっと言いやすくなるわけですけれども、具体的にその X 上のその微分形式って呼ばれるその
オメガ K という対象を考えてやって、だからそれが一つの場だと思えるわけですね。X から微分形式に値を取るような関数みたいなものですから、そういう場なわけです。で、その場がそれぞれの次数に応じて存在していたんですけれども、その中で真の K フォームという言い方をしましたが、そういうものを取り出してくるということで、一つ分類を与えているわけです。で、まあ、今具体的に一つの構成を見せただけなんで、そこから一般化できるかどうかっていうのは全然自明ではないんですけれども、これが見方2で言うところですが、で、まあ、実際、まあ、いろんなコホモロジー理論があるんですけれども、理論があるんですが、そう、まあ、X から R 空間への、なんか、場。で、定式化することができることが知られています。定式化できます。あまり何も言っていませんけれども、こういう見方っていうのは、なんか一般になんか、コホモロジー理論自体を、なんかそういう X からあるところへの写像と思うことは、写像全体の集合を適当にこうなんか同一したものとして実現することができることが知られています。ですから、まあ、なんかドラムコホモロジーはドラムコホモロジーなんですけれども、コホモロジーはいろんな見方がある。なんか2番目、その見方の2番目というのを何も言って、まだ何も言えていないので、その見方の2番目をですね、なんか、言いたくってちょっとだけ経理論の話をしたいんですが、ちょっとではないんですけれども、まあいいかそうか分かった。